皆さんこんにちは、むちょと申します。今年の天皇賞秋は楽しみすぎるということでですね、いや今年の秋天はですね、いやめちゃめちゃ好メンバーと言って間違いないのではないでしょうか。まあ例年ね揃いやすいレースではあるんですけれども、まあ本当去年のねコントレイル VS エフフォーリアに負けないぐらいのね話題性っていうのはあるような気がしますよね。まあまさにそのエフフォーリアや今年のダービーはドーデュース等を除くとね、まあベストメンバーといったところかなと。まあやっぱりねこの時期で何が楽しみかというと、まあ私的にはやっぱり3歳の世代レベルっていうことですよね。もう初めての古馬との対戦になるっていう馬がね、まあ、非常に多いと。まあ斤量的に言えばね2キロ軽いっていうねちょっと優位感もあるところっていうのはあるんですけれども、まあ果たしてねそれをもうシャフリヤール等が跳ね返して古馬の意地を見せるのか、それともね今年の3歳世代はやっぱり強かったっていうことになるのか、いや非常にね楽しみでございます。ということでちょっと今回はね、まあ、レース予想では全くないんですけれども、まあ、ちょっと勝馬的な観点も踏まえたね私の展望っていうのをね語らせていただければと思います。まあまずはねその激アツの3歳勢から見ていきたいんですけれども、まあほんとまさにドーデュースを除くね、まあ、そしてアスクビクターモア等を小組を除くっていう意味ではね、まあ、ベストメンバーが揃ったと言っていいのではないでしょうか。まあというか最近はねもうそもそもにクラシック上位だった馬がね菊花賞よりもこっちを目指すっていうケースが非常に多いですけれども、まあまさに今回もねそのパターンで、まあしかもね面白いのが今回はこの3頭全てがね前哨戦を全く使ってないっていうのはなかなか興味深い出来事ですよね。まあある意味ではちょっと今回はもちろん勝負ではあるんだけれども、この後のジャパンカップやね有馬記念も見据えてのまあ秋2戦っていう馬がね多いのかなとも思えるところ。まあでですねその中でもやっぱり、まあ、舞台設定的には地盤合ってるのかもしれないなというのがイクイノックスさんですよね。一応現時点でのネット競馬産上での予想図はね一番人気ということで、まあやっぱりですねもう本当展開次第では2冠もありえたんじゃないかなと思える2戦でしたからね。まあもうダービーにしてもトースポ杯にしてももう明らかに瞬発力勝負では本当トップクラスにある馬なのは間違いなく、まああとはまさに運だけがついてくればね今回も上位は課題かなと思うところなんですけれども、まあそして血統背景的に言ってもですね結構キトサンブラックの3区ってその社内とかねノーザンさんの評価からっていうのが意外にもちょっと晩成傾向にあるっていう見方が多いんですよね。それこそこの成長期の3歳の夏っていうのを起こしてからが本番の馬っていうのが、まあ、多いんじゃないかということでね、まあ、だからこそイクイノックスさんもトスパー杯からのね直行ローテだったりっていうのを使って、まあ、できるだけね消耗を成長段階でさせないようにっていう意図はあったみたいですよね。まあそれもそのはず、何を隠そう父自身がねもうまさに皐月賞やダービーでは3着14着というねここがピークではなかったっていうのは明らかな成績ですからね。まあそこからの成長力っていうのは本当に歴代でも最高レベルだったわけで、まあ、やっぱりこういう細かいね成長タイプっていうのはロフェーブル等を見ていてもやっぱり3区に傾向としては引き継がせるところっていうのはありますのでね、まあ逆に言えばまだまだ成長段階であれだけのね能力を見せているイクイノックスっていうのは、まあ本当さらなる本領発揮した時の爆発力っていうのは、まあ、本当恐ろしいところがある一頭ですよね。まあただですねそういった意味で言うならばやっぱその他のね距離的な面であったりっていうのももしかしたらね北さんブラックに似てくる可能性っていうのはあると思っていて、まあそこら辺の観点で言うと必ずしも今回のね天皇賞の 2000m っていうのはまあもしかしたらちょっと短くなってるっていう可能性はまあなくはないのかなというところではありますよね。もうさらにちょっとクラシックディスタンス2400寄りの馬になってる可能性っていうのはあるのかなと。そういった部分がねちょっとまたコース取りとかにおいてまあ必ずしもいい場所を取れなくなるっていう可能性はね、まあ、あるんじゃないかなというところですね。まあただ本場っていうのはやっぱ明らかに、まあ、父の影響はありつつもそれ以上くらいにねこのお母さんシャトーブランスの末脚がまあかなり効いてるっていう風にも思えるので、まあ、そこら辺がこう変わらずお母さん似なのかそれとも父親似なのかっていうのは
まあちょっと注目したいポイントではありますよね。そしてこちらは全く真逆のね、まあ、父を持つジオグリフということになりますけれども、まあ本当それこそドレフォン3区でねクラシックを勝った時っていうのはちょっと驚きましたけれども、まあさすがにちょっとねダービーでは長かった印象っていうのは受けましたね。まあ普通に考えるならばブリーダーズカップスプリントを勝った、ダート1200っていう G1 を勝ったっていうのがね、地場の中長距離っていうね全く真逆のところで頂点に立つっていうのは、まあ、なかなか想像できないことではあるんですけれども、まあやはりそこら辺はねこちらもボケの影響力もありまして、そこにプラス父親のスピードを食らいというねスタンスで成功したのかなという印象でございますね。まあただもちろんねダービーは2400っていう距離もあったとは思うんですけれども、やっぱその東京っていう舞台自体がね果たしてそのこの父にとって必ずしも最適な舞台かって言われるとなかなかね難しいところではありますよね。やっぱりどうしても傾向としては瞬発力勝負になりやすいっていうところがあって、王道の日本競馬になりやすいんでね、そうなった時には他のサンデー系に比べてちょっとさすがにちょっと引けを取るかなっていう印象ではありますね。まあただそこら辺もちょっと今年は予想難しくしているのがね、逃げ馬がめちゃめちゃ多いっていうメンバー構成っていうところもありまして、まあほんとそこら辺はサンデー系やディープ系に向くレース展開になるのか、それともそういった逃げ馬が求めるようなねハイペースな維持力勝負になるのか、いやほんとその展開っていうのはね見ものだなというところですね。まあですからそういった意味で言うならやっぱりダノンベルーガなんかはそれこそね共同通信杯ではジオグーリフに東京だったら勝っているわけですよね、まあ、まさにここら辺がそのサンデー系かけるねアメリカ系のボケっていうね、そういった日本競馬の瞬発力勝負に最適なね馬がやっぱりそういった展開になれば強いっていうのはね、まあ、証明しているわけで、まあ本番もできるならば本当ね落ち着いたペースで、まあ、瞬発力勝負になってくれた方が、まあ、ありがたいタイプではあるのかなというところですよね。まあただダノンベルーガさんの場合は最近のね堀厩舎のね躍進っぷりっていうのをねちょっと忘れてはいけないところで、実はちょっとね成績、まあ、悪くはないんですけれども若干落としていた傾向っていうのはあったんですけどもね、最近はハベファローやサリオスともう重賞 G1 取りまくっておりますのでね、こういう人の流れっていうのも明らかに馬に影響するところはありますので、勢いっていう意味ではね、まあ、一番ある陣営ではあるのかなというところですね。ということでね激アツの3歳馬担当でございますけれども、まあ私的な観点で言うと今年の3歳世代めちゃめちゃ強そうに思えるんですけれどもね、やっぱこう安定して上位陣がずっとクラシック上位に来ている、もうバラバラで人気数が突然勝っちゃうみたいな展開がなかった世代っていうのは上位がちゃんと強いからこそだとは思ってるんですよね。この3頭に加えてやっぱアスクビクターモアドウデュースっていうあたりがねもうほぼ上位変わらずでしたからね。まあただ一方でもちろんねその4歳世代シャフリアルやエフフォリアの世代っていうのもね当然ながら全くもって弱くはない世代っていうことで、いやもう本当に頂上決戦というね印象でございますね。ということでそのねコバ世代に入っていきたいと思うんですけれども、まあなんといってもねシャフリアールがどのぐらいね日本に戻ってきてその瞬発力っていうのを大いに発揮してくるのかっていうのが非常に楽しみですよね。まあやっぱりディープインパクトかけるドバイマジスティは日本でこそ最適っていうところはあるでしょう。まあ全くもって私的にはもうプリンスオブウェールズの着順とかもう気にする必要っていうのはないかなと思っておりまして、まあむしろそれで人気落ちちゃうならもうありがたいとしか言いようがないかなというところだと思いますよね。もうあのダービーであのエフフォーレアに瞬発力勝負で勝ってる、しかもそんなにスムーズな競馬じゃなくてっていうのは、まあやっぱりもうねもうスタンダードな日本競馬のスタイルでレースが行われるならば、いやほんと最強だっていうのがまあ間違いなく言えると思いますよね。まあただあえて言うならその2000っていう距離がどうかっていうところですかね。やっぱこちらもねもうどんどん成長していくにつれて、まあ距離適正っていうのもね顕在化してくるというかね、まあだからこそやっぱ日本よりはタフであるにもかかわらずね、まあ、ドバイの2400っていう舞台を勝ち切ったっていうこともできるでしょうしね、まあそもそもに3歳の早い時点で言ってもね1008っていう距離でもう爆発的な強さを見せていたっていうタイプではないっていうことからも、まあそのやっぱ2000である程度ペースが流れてっていう展開になると、まあ、向いてるタイプではないっていうふうにはまあ言えるかもしれないですね。まあ本当今年はねこういった王道の強さをこれまで見せてきた馬っていうのにとってはもうかなりね厄介な相手っていうのが揃ってるかなというところですよね。まあただ
本当ちょっとでもね足が溜まるような展開になってくればもうシャフリヤールさんはね頂点に立てる、まあ、なのは間違いないと思っておりますので、いやー本当ね、いやイクイノックスさんたちとのね安い安勝負っていうのもね見てみたいところではありますけれどもね、まあただ本当に今年はねそれをさせまいという馬たちがねもう揃いに揃いまくってますんでね、いやこれは本当レースになってみないとわからないみたいなところがね正直結構大きいところではありますよね。まあ特にやっぱり個人的には押しておきたいのがやっぱこのジャックドールとノースブリッジのモーリス軍団ですよね。このショバモーリスに目を向けるとですね、皆さんご存知のように東京2000っていう舞台がなんかやたらと強いんですよね。これですね多分想像を超えるような数値になってると感じると思いますね。いや私も改めてこうやって見てみると凄まじいなって思ったんですけど、これ一応ね過去3年の東京 2000m のデータになるんですけれども、もう明らかにモーリスが断然なんですよね。でしかもその父のスクリーンヒーローで言っても同様で、もうこれはちょっと系統のね適性が、まあ、間違いなくあると言わざるを得ないですね。副勝率 57% 勝率 29% ってね、いやもう多分馬券の回収率で言ったら相当 200% とか超えちゃうんじゃないかなと思っちゃいますね。逆に意外とねディープインパクトなんかは、まあ、もちろん悪くはないんですけれども勝率 9% っていうのはね、まあ、全体の芝の勝率より低いぐらいですよね。まあ、だからここら辺がその展開的にいって若干こう速いペースになって足がたまらなくなってくると、そういう維持力勝負の馬が勝ちやすくなる、そしてそういった展開が最近はかなり増えてきてるっていうのがね、まあ、分かる情報なんじゃないかなというところですね。まあ、他で言うとですねちょっと印象ないかもしれないですけど絆とかもね 35% とかっていう副勝率ありますんでね、まあ、今回も出走馬がいるということで、まあ、確かに父よりは瞬発力タイプっていうよりはね結構タフな馬もいる印象なんでね、まあ、そこら辺が向いてるっていう風には言えるとは思いますよね。まあ特にやっぱ小馬ってなってくるとね、こういう 2000m の距離でも結構ガンガン飛ばしていく馬っていうのも、まあ、出てくるっていうところはありますんでね。3歳だったら多分もう最初からそうやってバンバン飛ばしてたら変な癖も覚えちゃうだろうということで溜めて溜めてっていうね、今も多いからやっぱディープサンクとかも強いと思うんですけれども、やっぱそういうペースになった時はね最近はこういうモーリスサンクが強くなってきてるっていうことは言えると思いますよね。まあしかもその2頭に限らずバビットとかパンサラッサとかね、もう逃げたくてしょうがないような馬がたくさんおりますんで、まあこの馬たちがその先行集団をね作り上げてある程度ハイペースで飛ばしていった時に、まあ、それにつられてやっぱ他の馬たちもついていっちゃうと、もうやっぱ消耗戦の一力勝負に東京とはいえどなってきますんでね。だから持ち味を生かすっていう意味ではこの先行集団はもう先行集団でね、もうその馬たち内で戦っていただいて、瞬発力が持ち味の馬たちっていうのはもうそこに加わらずにね、どれだけこう自分のスタンスを貫けるかっていうところはね、いや大事なんじゃないかなと思いますけどね。ということでね、まあ他にももちろん大阪早く勝ったポタジェ、そしてこの舞台でオークス勝ちのあるねゴールドシップサンクユーバーレイベント、もう本当日本の G1 だけではなく海外のね舞台で戦ってきた馬っていうのもね本当勢ぞろいした豪華なメンバーになりましたんでね、まあそして勝負勝ちっていう観点で言っても本当にこういう中距離のね東京の王道の舞台で勝った馬っていうのは評価されること間違いなしですので、まあ果たしてその評価をどの馬が取るのか、いや本当にね楽しみなレースだなと思いますね。まあいろいろとね当たってきましたけれども、まあ最終的には無調的に印をつけるならどんな感じなんだいっていうところをね言わせていただきますと、まあ一応やっぱ大本命としてはイクイノックさんになってきますかね。でその次にシャフリヤールさんからのダノンベルガさんで、その後に先行勢のジャックドールとかジオグリフあたりかなっていう感じですかね。まあ、くまでやっぱ私はねさすがに東京の2戦だったら瞬発力勝負になってくるだろうというふうに思いたいところですけれどもね、もうこの舞台ですらねハイペースの一力勝負でレースが決着するっていうことになったら、もうねちょっとそれはもう日本競馬っていうのがもうかなり変わり始めたっていうねいうふうに、まあ、捉えていいんじゃないかなというところでございますね。ということで少しでも参考になった RC です。ご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録お願いします。